クユニオン渋谷クラブミュージックショップの、春山と申します。当店はクラブミュージックショップという名前の通りですね、ヒップホップ、R&B、テクノハウスを中心に在庫数でいうと2万5000枚ぐらいですかね、常時ご用意させていただいてまして、渋谷の宇田川交番の近くでずっと営業させていただいてます。私がもう高校生ぐらいの頃からずっとあるお店で、同じビルの中でフロアの階とかちょっと変わったりしてるんですけど、渋谷で一番盛り上がってた頃から厳しくなったなっていう時代から復活して、今また再燃してるところまでずっとこの場所で30年近くだとは思いますね、営業させていただいてるっていう感じですね。やっぱりクラブが渋谷非常に多いので、 DJ カルチャーですかね、そういったものと非常に深く結びついてるっていう形で、レコードを買い求める DJ の方ですとか、昔からそうですねはですね、レコード屋さんがすごく数的には非常に少なくなってしまって、昔ほどのお店の数はないんですけども、やっぱりそれでも若い子たちに先輩たちが買われたレコードがしっかり回っていっているのかな、受け継がれていい流れができているかなといった印象ですね。ギャングスタラップですとかリエディット、エレクトロニカとか、そういったジャンルの細かいところまで、枝分かれしているところまでしっかり、用意できているかと思います。日本語ラップも大量に扱っております。とにかく回転を早くして、お客様1週間に1回と言わず2回来ても楽しんでいただけるような目新しい商品を常に、揃えてるっていうところがやっぱり一番かと思います。機材もターンテーブル、ミキサー、最近だとコントローラーも取り揃えております。ほぼ中古ですね。入社したのは2008年ぐらいですかね。当時 DJ をやってまして、北浦和店という埼玉のお店に先輩が働いてまして、そちらに誘っていただいて、アルバイトで入社っていう形ですかね。北浦和から新宿の中野で、また北浦和店に、次が新宿のクラブミュージックショップ店統合ってことで、ソウルダンスミュージックショップ、そこから渋谷のクラブミュージックショップに来ました。この10月でちょうど3年っていう感じですかね。出身も埼玉？私は新潟で長岡っていうところなんですけど、長岡の駅に新生堂っていう CD 屋さんがありまして、そこにちょっとだけレコードコーナーがあって、ジャパニーズ R&B っていうのが非常に2000年代初頭に流行ってまして、そこでレコードを買ったのが初めてですね。バードさんっていうシンガーの方のソウルズっていう12インチシングルですね。やっぱり DJ かっこいいなっていうのと、 CD よりやっぱりコレクション感がやっぱり強いんですかね。そういったところに惹かれて買ってました。ありがちなんですけど、警備員のアルバイトをしてお金貯めてターンテーブルを買って、当時のシスコとかマンハッタンの通販のカタログが毎週送られてくるシステムがあったんですけど、それを利用して毎週通販しながら、あとは実店舗を通いながら自分の好きなジャンルっていうのが自分でも分かってきて、ヒップホップが初め好きだったんですけど、だんだん歌が入ってるヒップホップがいいなと思ったり、そうするとR&B の方に寄ってったりっていう感じで、どっちかっていうともう R&B の方が大好きっていう感じですね。私が一番好きなのが、メアリー・ジェイ・ブライジってアーティストで、リアル・ラブっていう曲が一番好きって曲をあげるとすれば、それをいつも出るような感じです。この辺のレコード屋さんなんで、マンハッタン、シスコ、DMR さん、ホームベースさん、あとネクストレコードさん、もうでもあげたらキリがないぐらいあったんで、いろいろ回って、もう買い物袋もすごい数になっちゃって、最終的に一番大きい DMR の透明な袋に全部入れ込むっていう感じのスタイルで、本当にたくさんあって、一日あっという間に過ぎるような感じの時代でしたね。昔から通われてるお客様とプラス若い方もいらっしゃってくれてて、あとはやっぱりインバウンド海外のお客様も非常にご来店いただいてます。ここ1年ぐらいですかね、スクランブル交差点とかすごいですよね。皆さんカメラ持って、アジアの方も最近非常に多いなって
っていう印象で、中国とか韓国のお客様も非常にたくさんいらっしゃっていただいてるなっていう印象ですね。今おそらく中国とか韓国のクラブシーンが出来上がってる途中なような感じがしてまして、レコードも日本がやはり一番昔から持ってるって言うとおかしいですけど、文化が先に来たと思うんですよね。日本からレコードを買い集めて向こうでもレコードで DJ やったりとかっていうシーンが今出来上がりつつあるんじゃないかなっていう印象ですね。おすすめ教えてくださいとか、そういう方、ジャパニーズヒップホップでおすすめを買っていきたいんだけどとか、海外のお客様が非常にそういった質問が多いですね。ツアーお願いしたいと思います。はい、お願いします。ここが今一番フロントにあるっていうことは？そうですね、12インチがやっぱり種類も多くて、値段も300円とかからあるんで、結構大量買いする方も多かったりとか、一番人気のあるコーナーになってます。2000年代初頭のやっぱりメジャーの商品っていうのもなかなかこういったところに出ることが少なかったんですけど、最近はこういった商品としてコーナーに出ることも多くなってきて、高くなるのはやっぱり枚数が少なくて人気がある曲っていうのはやっぱり上がっていく一方ですかね。アンダーグラウンドのヒップホップで曲が非常に良くて枚数が少なくて、需要と供給のバランスですよね。やっぱり結構安いよとお客様からご指導を承ることもあるんで。メンチンされてるのは新品ですか？そうです。新品の。ちょっと新品の値段が非常に上がってしまってて、ちょっとどうしても難しいところで、フィギュアも、そうですね、非常に人気があって、この J ディラのフィギュアとかかなり、販売が進んだっていう感じですかね。非常に力を入れてまして、タルヤさんとオルトフォンさん、あとはディスクユニオンとオルトフォンがコラボしてるモデルがあったりとか、あとは長岡さんの針と、あとこっちが100サウンズさんっていうメーカーの交換針なども非常に人気があります。これスター・ウォーズとコラボのもの、いろんな色もあったりしますんで、LP ってアルバムのことなんですけど、ここ数年で価値のあるもので値段が非常に上がってきてまして、そうですね、もうびっくりするぐらい高いんですよね。もう数年前と比べるともう雲泥の差っていう感じなんで、 DJ ユースっていう感じではなく、コレクションの1枚として買われるお客様が非常に増えた影響かなと思います。プレス数2000年代のは多かったと思うんですけど、でもそれを上回るフォントが今あるのかなっていう感じですかね。そうですね、DJ で使われてた方はちょっとやっぱり傷が入ってたりも多いんですけど、例えばどれだろうな、シュリンクがあったりとか、あとこのハイプステッカーっていうんですけど、当時のこのステッカーですね、こういうのがついてるとちょっと値段が高くなったり、コレクターの心がくすぐる感じで人気がありますね。盛んですか？そうですね、いろいろ原稿だったり、その初レコード化だったり、クラシックの再発だったり、いろんなものがちょっと雑多に並んじゃってるんでっていう感じですね。日本語ラップも非常に人気が今ありまして、あとこの辺ですね、ヌジャベスさんのこういったラブシックとか、こういったものは海外の方に非常に人気があって、ヌジャベスはどこにあるんだっていう感じですぐ聞いてきてくれたりっていう感じですぐ売れてしまいますね。どっちかっていうとレコードとは縁遠い新しいアーティストが多いイメージだったんですけど、最近はバッドホップとかこの辺の方もしっかりアナログを切ったりとかされてて、あとはJP ザ・ウェイビーさんとか、この辺ももう人気のアーティストの方ですけど、そういった方もアナログを切られて、販売してるんで、今後盛り上がってくるんじゃないかなと思ってます。シングルだとやっぱり7インチのが多いですかね。でアルバムの数も増えてきてますんで、日本語ラップのアナログも再燃してきてるなっていう感じですかね。テクノハウスの新着を置いてるコーナーになります。テクノハウス探されてるお客様は一番に見て、かなり入れ替えも早い新入荷コーナーになってます。
デトロイトシカゴが今本当に人気があって、いつもこのコーナースカスカになっちゃうんですけど、今ちょうど結構詰まってていい感じだと思います。はい、そうですね。ダフトパンクとかこういったものは全部名盤の再プレスみたいな形でよく出ております。カルビン・ハリスとかこういったメジャー系の、LP も人気なんですけど、どうだろうな、リエディットって呼ばれるちょっとエディットされてるような商品の人気が結構高いと思いますね。そうですね、リエディットはこの辺にあって、ウェブサイトでも今視聴が結構できるんで、お家でこう見て、それから買いに来る方も多いと思いますし、携帯見ながら聞いてる方も多いですね。で、ターンテーブルも非常に台数が今ちょっと多くなってきてるところなんですけど、テクニクスのやっぱりターンテーブルが一番中古でも人気があって、さすが名機だなっていう感じですかね。今ちょうど動いてるんですけど、こういう形でスタッフがその場でつないでいろいろ動作確認もやらせていただいてます。R&B もうち非常に充実してまして、反対側に LP があるんですけど、基本的にはやっぱり12インチのが大量に、取り扱いがあります。で、結構300円とか400円とか安くていい曲がたくさんあるんで、ぜひR&B をかけたいなと思ったり、コレクションしたいなって方はうちが非常にぴったりかと思います。なんか1枚でいいですよね。どうしようかなって言われるとまた迷うじゃないですか。全部わかる。そうですね。ただここで紹介したい1枚っていうのがなかなか迷いも出ちゃって早く決めますね。もう大名盤が出てきましたんで、ジャネット、私も大好きな、はい、All for You っていう曲でして、ダンサブルないい曲です。レコード音楽に携われてありがたいなって日々思ってます。今日は何しようっていう感じで考えながら楽しんで毎日できてるので、基本的に音楽が好きで頑張れれば楽しい職場なんじゃないかなと思います。商品の品揃えはもちろんなんですけど、定期的にインストアイベント、本数を増やしていければなっていう感じで、うちの店からも盛り上げられるようなアクションができればなと考えてます。逆になんか変なとこありましたか？ちょっとトークが下手なんであれなんですけど、なんかいや綺麗事言ったつもりはないんですけど、なんかちょっとそんな感じになってますかね。